はい、ガレージライフの高橋直樹です。以前ですね、OBD という車の電子制御をしているところを見る点検始まりましたよというお話と、電子制御のところをきっちり見る車検になりますよというお話をしましたけれども、それに合わせてですね、実は車検証も変わってくるということなんですね。その車検証なんですけども、どのように変わるのかという話をしたいと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。車の進化とともにですね、電子制御部分を見る点検、そして車検も始まりまして、ついに、まず車検証が変わるということ、あともう一つがですね、それに伴ってですね、その車検時のキャッシュレス化というものが進んでくるというお話になってきます。まず初めに車検時のキャッシュレス化についてなんですけども、ユーザー車検を除いて事業所がやる手続きなんですけども、重量税とか、あとその手数料ですね、車検を受ける手数料っていうのを、現金でまず支払います。そしてそれを印紙を買うんですね。印紙を買ってそれを用紙に貼り付けて手続きするという方式になってるんですよ。これがね、結構な一手間なんですよね、だからまあ代行手数料みたいな感じのものもあるんですけれどもね。でその印紙を、まあ、直接現金で買うわけじゃないですか。ということは、その印紙を発行する方々のね、業務っていうのもなかなかのもんですよね。もう全国で行くとね、車検なんてすごい台数ありますからね。発行する方も大変なのかもしれないし、その事業所が車検を持ち込んでいくときに、まあ1台でも結構な金額になりますからね。重量税とかそういった手数料含めて、それを何台も1日に持っていくとなったら、もう20万ぐらいのお金もかかったりするわけじゃないですか。それを持ち歩くっていうのもなんかちょっと気持ち悪いところもありますし、そういうこともありまして、そのキャッシュレス化ということで、そこをクレジットカードとか QR 決済ですね、まあ電子決済でできるようにしたらいいんじゃないかという意見が出ております。あとたまにあるんですけども、その重量税もですね、ちょっと間違う時もあるんですね、というのも今その13年経過者とか18年経過者で変わってくるんですね、その重量税が。まあこれも変なシステムなんですけど、まあこれがあるので、その切り替わりの段階のところでね、重量税の計算を間違う時があるんですね。まあそういうこともありまして、例えば QR コードで読み込んでそのままスマートにクレジット決済とか電子決済ということになれば、ミスも少なくなるんじゃないかななんては思ってますけれどもね。そういうことですね。まあキャッシュレス化もですね、どんどん進んでいくのかなと思っております。まあその重量税ってさっきお話ししたんですけども、重量税っていうこと自体も意味あるのかなって。まあそれはね、国の方も重量税っていうのは確かに大きい財源だとは思うんですよ。ただ自動車税ってあるじゃないですか。なので自動車税を、まあ、徴収してですよ、そして重量税もというと二重に徴収されてる気がしませんか。なんとなく重量税っていうのは、あのもともと道路をね直すためとか、まあそういったことで特定財源として使われていたわけなんですけども、今そうじゃないんですよ。何に使われているのか明確にわからないっていうのもちょっともやもやしませんか。だったら一本に絞ってほしいなと思うんですよ。まあ自動車を持ってればその自動車税っていうものを支払うというシステムなんですけども、じゃあそこに重量税とその意味合いを一緒にしたらいいんじゃないかなとは思うんですよね。まあそこで自動車税がまあ高くなるっていうのはまああるでしょうけれども、一個減ればですよ、シンプルになるのかなとは思いますけどね。あとややこしいのがやっぱりさっき言ったね、13年経過者、18年経過者っていうところで、その重量税が上がってくるっていうところもですね、なんですかね、これ本当にね、良くないなと思うんですがね。だって大事に乗ってるわけじゃないですか。そもそもがね、買い替えがちょっと大変だから長く乗ってるっていうこともあるでしょうし、あとその車がすごい大好きでね、ずっと乗り続けたいなと思って大切に乗ってる方もいらっしゃるわけでしょ。でそこに車種が古いからといって値上げしてくるっていうシステムが本当嫌ですね。環境にいい車にできる限り乗り換えてほしいなっていう意味合いはあるんでしょうけれども、ただね、これ買い替えることがエコなのかっていうと、そうでもないんですよ、これ。
まあそれは乗ってて燃費がいいからエコだなって感じるかもしれませんよ、それは。まあそれはそれで間違いじゃないです、確かに。ただ車1台を作るために使用される例えば CO2 ですとか、それを廃棄するための、かかる CO2 とか、あとはその処分の、まあ、行き先にもよりますけども、まあ、そういった感じのことを全部トータルで含めるとですね、明らかに大きいんです。だから今ある車をずっと長く乗ってるっていうのは、これ実はエコなことなんですよね。そこで税金を上げられるっていうのはね、ちょっとね、納得いかないですね。そういうところでここは見直してほしいなっていうところが、多分皆さんあると思いますので、そういった関係者の方々ぜひよろしくお願いします。はい、ということで、次ですね、車検証のお話になるんですけども、車検証が電子化になるというお話なんですが、令和4年度の1月から、こういった車検証になりますよ。令和4年度なんで、令和5年ですね。2023年の1月からです。これが新しい車検証ということで、スタートするという、ね、ことになっておりますけれども、じゃあ何が変わったんだいというお話なんですけれども、まずですね、車検証の大きさが A6 サイズの厚紙になります。小さくなりますね。で、それに IC タグがつくんですよ。業者的なメリットから言うと、車検やりましたよって言った時に、今までですと一度、その紙の車検証を陸運の方に変換して新しいのが来るというシステムでした。ただそれがその IC タグがつくことによって、その事業上でピッてやることによって、それがもう更新されるということになります。だから陸運に一回その旧車検証を戻す、そして新しい車検証を受け取るっていうコストがなくなります。ということは、車検証に使う用紙ですね、それも大幅に軽減されるということになりますね。そしてその車検証に記載される情報なんですけれども、変更登録とかって言ってね、その記載変更のとかってあるんですよ。記載変更事項が変わらない情報、そういった基礎的な情報だけを載せておきますということになります。例えばですね、ナンバーですよね、登録番号ね、あとは社名とか、あとは車体番号とか、まあ、そういった基本的なものが載るようになってきます。記載項目が減っちゃったんで、じゃあ他はどうやって見るのかということになりますよね。で、これが今度スマホなんかに、このアプリが登場します。で、アプリで車検情報閲覧サービスというアプリね、これを使って電子車検証に記載されたセキュリティコードって載ってるんですけども、それを入力して IC タグを読み取ると詳しいところまで閲覧できるというシステムになります。あとはですね、そのオンラインのみなんですけども、その車両のね、リコール情報なんかもですね、そのユーザーさんに配信されるのか、そう読み込んで初めて分かるのか、そこら辺はちょっと分からないんですけども、まあ、そういった情報もですね、組み込まれるそうです。ということでですね、まあ、一般ユーザーの方からしたメリットって言いますと、車検証がコンパクトになるっていうメリットぐらいかなとは思うんですけどね、見ないですからね、そんなに普段毎日見るようなもんでもないしね。メリットが大きいのは車屋さんですよね。特に指定工場なんかは、まあそこで車検を行うわけですから、そこで車検証が即時発行になるんで、メリットが大きいのかなと思います。ステッカーもですね、車検証と一緒にそこで発行できるようになるらしいです。どちらかといえば本当に業者さんかなという感じがしますね、メリットは。あとどうせこういうことをやるんでしたら、もうちょっと濃い内容を詰めてほしいなっていう、その IC データに欲しいなっていうところはありますよね。過去の点検履歴とか、例えばその中古車販売しましたって言った時に、記録簿がごっそりない場合あるんですよ。過去の整備履歴がわからないということになってしまいますので、これね、入れれたらいいのかなと思うんですけども、ただどうしても記録簿っていうのはやるとしたら、そのスキャンした情報 PDF の情報になってくるかなとも思いますしね、ちょっと難しいかなとは思うんですけども、これができたらすごいメリットになると思うんですね。中古車を買うユーザーさんも安心じゃないですか。ということで OBD 車検ということも進んできましたけれども、車検証とか、あとその車検証に伴うキャッシュレス化というのも変わってきているということですね。ぜひご理解いただければなと思います。今日も最後までご視聴いただきましてありがとうございます。グッドボタン、チャンネル登録をしていただきまして、一緒にガレージライフを楽しみましょう。それでは。